かな感じに。ああそう、こっちがやはりボクシングの、うん、皆さんの大好きな女子の戦いが大事に来ましたね。なるほど、はい、いいパンチが入りました。左ボクシングの対今はボクシングエリートどう戦うパンチ、手数がさほど多いわけではありません。おっと、ことは失う。しかし右ドローパンチ連打、そしてユニア構成、ユニア構成、肘膝倒した。これはダウンを取ります。かなりもうちょっと出血を見ているのと同時に顔面がこれ高橋さん腫れましたね。かなりダメージを狙ってきたのがブロリカ。しかしパンチ連打、やはりパンチでいくのか。ユニアから紹介がありました。そのユニアのパンチダウン、1ダウンで2度目のダウンということになりました。ようやく覚醒しました。Come on.